よろしく頼む。さあ行くぞ。これは強敵だな。と甘い。食らえ。二段切りだ。集え精霊の力よ。受けてみろ奥義。効かないぞ。やるじゃないか。ああ、星が見える。こんなはずでは。やった。よろしくお願いします。お相手しましょう。覚悟を決めましょう。そこ。これで炎よ、霊気よ、雷よ。浅い、重い。体が言うことを。ここで引くわけには。もっと冷静になることです。よろしくね。なんだ雑魚か。こんなの聞いてないよ。そりゃここだ。なめんなよ。いただきだ。絶対泣かせちゃうもんね。究極必殺奥義ビーダたまいて。羊が1匹、羊が2匹。ちくしょう、覚えてるよ。どうだ。よろしくお願いします。心の準備をしないと。強そう。大丈夫かな。そこです。当たって。癒しの力よ。神の裁きよ。かの者に再び命を与えよ。怖いです。お手柔らかに。目が回ります。もうダメ。負けました。やりました。よろしくお願いね。覚悟しなさい。負けられないわ。隙あり。かわせるかしら。はあ、紫電一閃。受けてみなさい。王に効かないわ。危ない。ダメ。力が入らない。私もまだまだね。先を急ぎましょう。よろしくお願いしますわ。軽くひねってあげましょう。少しはできそうですわね。それ甘いですわ。これでどう？炎よ、霊気よ、雷よ。まだまだ。当たったらどうするんですの？めまいが。認めませんわ。悔しい。よろしく頼むぞ。邪魔立てするな。すさまじい殺気。今じゃ。悔い改めよ。支援するぞ。我が身を守れ。攻撃開始。突撃せよ。こしゃくな。誰か助けて。まだまだ未熟ということか。まったく最初から降伏せい。よろしく頼むぞ。
どう料理してやろうかの。こいつは厄介そうじゃな。それよけてみせい。いでよ、我が足も欧米よ。食らい尽くせ。へへへ、死ぬがよい。まだまだ手加減せんかい。ごう、ついにお迎えが。いやー、覚悟とったわい。年寄りだと甘く見たな。